뭔가라. 이게 가나 가나 해봐 이놈 가나. ただ突っ込んできただけではちょっとな。こっちは後先考えないとな。しっかりに回復して。いや、うざいんだけど。裏まで来てるかな？ないか。よしよし。もうちょっと待ってからだな。リスポーンして、リスポーンして、このぐらい。いい距離取ったぞ。負けんのかよ。なんつーキルタイムのさ。いやー、先っちょだけで戦うようにしないとな。ほんと突っ込んでくるぞあれ。近い近い。なんつーもうさ、はあ、すぐ近寄れるステージはダメだな、苦手だな、ほんと。俺でも怖くねえもんな、相手がジェットだったら。さてと。大丈夫。攻めてくれ。分からん。強い場所がまず全然分かんないな。しょっつる。どうすりゃいいんだろう。まあ要は竹落ちと一緒かな。向こうにもいるジェット、こんなもんだよな。近い、もうダメだ。もうインクはない。あ、近いんじゃない。潰し合ってる。食うな食うな。うわぁ、厳しい。こういうことでしょ。そこそこそこ。どうしよう。もうちょっとやんないかな。いや。怖怖いから。
あそこ助けよう。ちょっと溜めといて。来んだよ。左大丈夫かな？あんま良くないな。くっそ。なんか行った。ナイスナイス。え、なに？なんだ。左に入られてたのか。全然だな。ちょっと全然信用してマップ見てなかったな。とりあえず一回出してくる。人数勝ちしてる。頑張って。コースは戻んないで。あー出なかった。溜まった。二人しかいないぞ。あのいるいぞ。もう一丁。はいはい。後半はだいぶ味方も勝ってるね。まあ勝ったでしょう。いやー、インク全然見てない。落ち着いて、インク回復して。出てきた。そこ塗っといて。竹だな。竹落ちと同じぐらいの位置取りだな。でも忘れちゃってんだよな。モンガラはじゃあ苦手だよな。あんまりモンガラで竹使わねえもんな。あら、入っても2茶か。2茶って言わねえよ。茶に あそこ登ったか。きっちり倒しとこう。そうだね。まあ塗っててください。真ん中まで行こう。倒してくれるでしょう。なんでそっち行っちゃったんだよ。チャージャーが。そうそう来るな。いいね。慎重に慎重に。いないんだ。やられたぞ味方。さあ逃げるか。これで溜まるから。どうかな。動きないね。来る。うっそ、待っただ。キルタイムでチャージャーと競うことになっちゃうからな。さあ負けるよ。キルタイム最低とキルタイム最高の戦いだからな。チャーに対して本当どう動くかっていうのはすごい重要だよな。あすげえ今の。ナイスナイス。まあ濡れてなかったからな。敵は濡れてないのにプレッシャーしてもな、カウンター食らっちゃうね。上のイカを見よう。あー一人落ちじゃん相手。
こうなっちゃうと落ち着いて。何の煽りだったんだろう、あれは。負けましたの煽りか。シャアがリスポーンして、あれか、あれだね、これがチャージャーだ。やっとこう。こっちに回ってくるか、戻ってきたのか、これがそうか。うわ、これか、さっきの。ここでわかんねえんだよな。余裕だな。ちょっと練習にならなかったな。さあ、モンガラだ。モンガラ自体あんまり得意じゃないのに、モンガラだからつってチャージャーがよく出るんだよね。チャージャーとどうしたいんだよ。正面から戦わないようにするにしたって距離は保たなきゃいけないでしょ。で、距離保つとキルタイムでチャーに負けるっていう。戦わないのが一番だけどな。後ろ下がれなかった今。後ろ下がったんだ。構えなしだな。だから右じゃないのかもな。一応これでサーマルです。うわー、見えなかった。ここに行っぱなしか。じゃあ、あるか。まあ、頼もう。よかった、いなかった。賭けだったな。見えなかった。ダメだな、この部屋煽ってるやつばっかだ。煽ってるやつが考え事してるとは思えない。さて、どう？ダメだ。あれ、どっから来たんだ。うわー、回れなかった。なんだよ、こっち来るだろ。いやー、勝てるかな。これで負けちゃうからな。どうだろう、勝ってみようか。
やっぱポイズンだな。チャーが増えちゃったよ。ちょっと右から行くのやめてみるか。なんか来てんのか。来てんだな。あれそうなのかな。おいやーちょっと早く打ちすぎたな。ただここに3人っていうのは分かった。こういうこと分かってないな。うわーほんとキルタイムが悪い。いいじゃんいいじゃん。左か。左の高低差あるところから攻めに行った方がいいのかもな。今のは裏取っただけだけど。ああ逃げられなかった。でもこうなっちゃったら右行かないとダメか。右行こう。味方の補助だな。よっと。無理。ここを守る意識でやんないとダメだな。待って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 、落ち着け落ち着け。後ろ。はあ、タイが負けてたか。そこまで気にできないわ。なんとかなんとか、こっちも対岸を。ああ、ダメか。いやーもうちょっと濡れればな。気持ち負けてたな。なんつうの、戦況は負けてたな。なんか塗りはたまたま勝ったけど、左から攻めんの苦手だから練習しかないな。これメッセージが変わると。リバース。ここも苦手だな。全然いける気しない。竹じゃ攻めないような場所から攻めないとダメだよね。この上とか。バレてる。
挟んでるよ。ナイスナイス。何してんだろ。行こうか、ローラーと。おっと、ここか、いねえか、いるやん、そこに。あー、あの距離も全然倒せないんだよな。見えてる見えてる、あ、足んねえの。もうちょっと射程長くてもいいのに。届かないな。あんまりここからは攻めないな。相手に竹か、竹の方が強そう。なんだよ、登ったタイミングかよ。なんかキルタイム負けるのに競おうとしちゃうんだよな、正面で。おうおお、竹がいる。下がってきた。粘り強くやるしかないのか。
ナーにもいるんだ。どうせなんないかな、もうあれ邪魔邪魔。よしよし、そっち行くと思った。いやー全然楽じゃない。ほんと何度も言うけど得意な部分一個もないわ。なんだこれ、普段行かないような方に行ってみるか。届いてんの？いやーもうわからん。二人いるか、なんだよ。大丈夫。いやー引っかかった。こういうステージでは使わない方がいいかな、デッド。完全に。届くんだよな。
が怪しい敵と戦うときは結局手前にでもポイズンしないとダメかな。ただジャンプしてるだけだったからよかったけど。おっと、やるやる。ほんとあとさっきなく突っ込んでくると困っちゃうな。縄張りなんてお構いなしだからな。ああ突っ込んでくるやつは。ここのみ。その後どうすんだよ。似合うかな。あれに当てらんねえのが嫌だな、ほんと。ちょっと待って、ちょっと待って。なんで僕の位置に行っちゃったの？
残念だよな。後ろだ。当たってると思うんだけどな。いやー塗り負けちゃうね。いやーこんだけあったって塗り負けますよ。また。どんだけ死なないで頑張れっていうのよ。味方が倒してくれた。いやー頑張ったんだけど。ああ、よかったよかった。全然塗れないんだよ。ちょっと続けるしかないか。あ、やべ。このぐらい慎重にやんないとな。そしてそれではキル取れないっていう。まあ縄張りだからいいんだけどね。逃がせなきゃいいんだから。右から来そう。もうナイスナイス。さてと、じゃなかった。上を守るか。よし。逃げる相手を追うときは直射した方がいいかもな。
と近いな。ナイス。あっちにいる。よしよし。ほっほ、危ねえ危ねえ。うん、いやビーバスよりかはまだこっちの方がいいな。申し訳ないけど出よう。ビーバスで勝ちたいな。偏ってんな。前に出るね。横から助けるか。なんかもうやられてる。下がっていくか。来ない。なんだあれ、何が来てんだ。送られてんのか。真ん中守るべきか。この位置あんまり強くねえな。うわ、何が当たってんの。全然見えてなかったんだろうなあれ。まだそこにいんのか。あとは抜かしてくれ。ジェットがやることじゃないんだよ。ジェットがやることじゃない。真ん中を取って、こっちになそう。洗濯機が来るかも。ローラーが来ちゃったかな。どうなった？あー全然勝ってんじゃん。ジェットで勝ったっていう感じもないね。
うわ、チャーニー。騒ぐね。そう、動けない動けない。もうこういうローラー大嫌い。その後塗り負けちゃうんだよな、突っ込んできた分。ちょっと離れた距離だったらこっちかでなんとか届くんだよな。下がれなかったな、今のダメだわ。ちょっと足元濡れてないね、今のね。間合いだな、もうちょっと入って。ダメか、もうちょっとじゃなかったからね、完全に近づいてたよ。やっぱ足元濡れないと弱いな。もうちょっと調整するか。さあ、もう最後のビーバスだこれ。戦おうか。ちょっと手出せる位置にいないな。マジか。いや、すげえ押し込まれてんじゃん。ナイス。いるんだ、いるんだ。
うわーこれ厳しいわ。すげえ量なんだけど敵の。味方だった。敵かと思って撃っちゃったよ。インクを曲げ目打っただけか。うわースライム。こっから逆転とかあるのか。インクがない。うわ分かってんね。いやーだからどうするって話でさ。うわー嘘でしょ。あるの逆転。いやー自陣の方どうなってんだこれ。はあどんなんだこれ。攻められすぎてるな。あーあああ B バスが課題だな。ほんとどうすりゃいいんだろうここ。まあ練習しかないな。